韓国の食品が勢ぞろいするイベントが今日から福岡市東区の夢タウン博多で開かれています。夢タウン博多の緑の広場で始まった韓国食品フェア2022には、キムチやマッコリ、辛いラーメンや韓国風のり巻きのキンパなど、韓国を代表する食品が集められています。人気アイドルやドラマなどの影響で韓国の文化に関心が集まる中、食品を入り口にさらに関心を高めてもらおうと韓国総領事館が主催しました。1000円以上の買い物でソウル・福岡往復の航空券や韓国食材の詰め合わせなどが当たる抽選会も行われています。韓国食品フェアは明日も午前10時から開かれ、抽選会は先着500人が対象です。